写真拡大。全2枚。阪神新人合同自主トレ27日。鳴尾浜本物から学ぶ。阪神のドラフト1位、近本浩二外野手24、大阪ガス。同3位、木浪聖也内野手24、ホンダ。同4位、斉藤智隆也投手24、同が27日、鳴尾浜までの新人合同自主トレを打ち上げた。28日に沖縄入り。近本は春季キャンプでマルテやナバロら外国人の動きをチェックし、技を盗みたい考えを示した。1ヶ月間の鳴尾浜生活を終え、沖縄でのスタンスが定まった。準備は万端。あとはどれだけ首脳陣にアピールできるか。近本は外国人勢から貪欲に学び、技術を上積みすることを約束した。トレーニングだったり、外国人選手は日本の選手より結構しっかりしている部分があると思う。練習する姿だったり、アップするにしても外国人選手を見て学んでいきたい。内野ノックやポール間ダッシュで汗を流し、沖縄入りに備えた。怪我なくやりきれたのは一番大きい。マルテやナバローラに指示するのは、ちゃんと理由があった。実は大阪ガス時代、メジャーで主流となっている打球に角度をつけて打ち上げるフライボール革命に挑戦していたという。だが、身長170センチの近本と大柄なメジャーリーガーとの体格差は歴然。スイング時の腰の使い方などに違いが生じ、自分の本来の良さを見失ってしまった。やはり、我流は失敗。しっかり自分でやってみて、自分に合うかどうか。何を取って何を捨てるか、取捨選択をどうするかというのが一番大事なところだと思う。今度はそばに本物がいるからこそ、もう一度、外国人流をチャレンジしようというわけだ。基本的に会話は英語になるんです。金外国人選手と喋りたいです。ボディーランゲージも覚悟している。高山、中谷らと激しく火花を散らせる中堅争い。しっかりできることを集中してやっていく。恥じることなく、助っ人たちとコミュニケーションを図る。折原翔平。ナバロは大歓迎。近本の積極的な助っ人外交に来日したばかりのナバーロも歓迎。ドラ1で、いい選手なのは間違いない。会えるのを楽しみにしている。いいチームメイトになれたらと声を弾ませた。シーズン中から伊藤はやぶさや北条ら日本人選手ともジョークを言い合ってきた。懐を深くして、ルーキーを受け入れる。